このね、乗ってると、そう、キチ乗ってると取れない、それ。乗ってると取れないよ。そのロゴを見せてちょっとそうそう。血だらけだな。タゴニアのロゴも入れといてね。チャックが治った。200円でチャック治ったよ。